両者準備よろしいでしょうか。行きましょう。次は準決勝スタート。さあ、まずこの時間からタイムゲートには入ります。まずは自分の頼みからの新一フライドマゼンスパイダーサンタイナーファン所属ダブルキャッチ。ここでブランドルとカスリップキールの文字とこれで時計が止まりました。そしてこのシニアクラス準決勝唯一女性で準決勝に進出してまいりました。さあさあ君の子を埼玉県小山スマッチライン所属ジュニアライダーの前さんに先ほどお伝えしました佐々木あかり選手、そして昨日佐々木雄選手のお母さん、なんとですね、旦那様、お父様もしっかり出場しているというフラッグラインの画面です。さあ、ちょっと少し スパイダースラッグラインジャパンの部下の新選手が今の場合